そう、こうしてるわけじゃないからな。知ってます。あれくらいモテますよ。こういう時くらい。まるで可愛げがないという言い方。先行くから。ありがとうございます。すみません、掃除しようとしてた部屋掃除させてください。ホテルなら早速しましょうか。私は甘くないですよ。エアコンの上。藤宮さん、続きするか。そうですね。びっくりした、ここまで丸一日かかるとは。夕食はピザでも頼むか。え、宅配ピザ。出前取るの初めてって。まあ口に合うかわからないが。何か。いや、前ってほんと可愛げないな。なくて結構です。こっちの方が疲れなくていいけどな。ダメなのですか。あ、いや、息抜きする場所があるならいいんじゃないか。抜きになりません。それはすまんな。ごちそうさまでした。ご飯を分け続ける利点ってなんだ。あなたの食生活は見ていて不安なので、打って湧いた幸運とでも思っていてください。へいへい、そういうもんなのかな。